鎧の魔剣お願いします。本当にお願いします。そしてスライム、これはきついか。めあーこれメタルスライムない、こう厳しいな。やっぱり 3% はきついか、やはり出ないということで、はいはい、どうもです。とりあえずなんかメンテが開けてですね、3000個もらえたのでガチャ引いてみたんですけど、さっぱりでしたね。はい、というわけで本日やっていきたいのが、100万円集めるのちょっと厳しいなとかって昨日言ってたんですけれども、意外といけますね。意外といけるっていうか、そもそもチャレンジクエストとか、チャレンジクエストのゴールドをやってると、まあそれだけで一番上やれば7万ぐらいもらえたっていうところもあって、まあ意外と100万ゴールドいくなと。ではなんでいくなって思ってるかっていうところで言うと、まあ今回のイベントクエスト、ヒュンケルのイベントクエストなんですが、割とお金も貯まりやすい、割とお金も貯まりやすいなということで簡単にまとめてきましたので紹介していきたいなと思います。でさらに今回100万 G おそらく貯まりますので、捨て身の方レベル6、こちらをちょっとやってみたいなというふうに思います。それでは行ってみましょう。まずは捨て身の方の集会というところなんですけども、簡単に今回まとめてきました。まず上級6話、こちら回っていきますと消費スタミナが21で、まあ、条件としましてはレイピアとヒュンケル、まあ、両方ありでやってます。でちょっと余談ではあるんですけれども、レイピアが2つ手に入ったんですよね。でたまに落ちるみたいですね。で僕はレイピア今3凸のレイピア1つと4凸っていうか、まあ貫凸したレイピアがあるんですけれども、まあこれ複数効果発動するので、3凸した状態だとプラス40個なんですけれども、だいぶメダル増えます。なのでまあたまたまこの狙って落とせるようなものじゃないと思うんで、結構薄い確率かなと思うんですけど、まあそれなりに落ちてきたので、まあ100回周回すれば1個か2個ぐらいは落ちるぐらいの感じだったかなと思います。まあ、なので落ちた方はラッキーと思ってですね、他のキャラに装備してより効率よく周回してもらえればいいかなと思います。続きなんですけれども、上級6話に関しては金メダルがまあ大体150個、クリア報酬も含めてですね、で銀メダルが160個っていう感じでした。金メダル150、銀メダル160と、でクリア報酬のゴールドっていうのが970ゴールドという感じでしたね。で捨て身の型に関しては、1.6 枚って書いてあるのはこれ2枚落ちるんで、落ちた時は2枚落ちるんですけれども、まあ、大体 80% ぐらいの確率で落ちるっていうような体感でした。なので 1.6 にしてます。でスキルの書、最終的に貫突するまで必要な枚数としましては230枚、まあこれは最後120、60、30、15、5っていうのを足したものですね。スキルの習得に関しては入れてないです。でその時にもし 1.6 個のペースで落ちてくると考えた場合に必要な周回数っていうのは144回という感じでした。で周回時間、まあ、1回に、まあ、大体2分かかると、消費スタミナが3019で、まあ、今自分がスタミナ上限が70なんですけれども、まあ、そちらで計算した時に必要なジェムっていうのは2156個でした。でかかる時間ってのは 4.8 時間という感じでしたね。というところなので、まあ4分の1日ぐらいで、まあ、やろうと思えば終わっちゃうっていうところと、無償ジェム3000個とか配られると思うんですが、まあ、それを使い切らないぐらいでですね、捨て身の方揃え切るっていうことも可能みたいですね。なので、まあ、割と現実的なバランス設計だったのかなというような感じです。結構果てしないかなと思ってたんですけど、意外とそんなことないよっていう感じでした。で、まあその時に、合計の金っていうのと、まあ合計の銀とかっていうのを、まあもろもろゴールドに交換しましたと。で、あとは周回で獲得できるゴールドっていうのを合算していくと、まあ捨て身の方を、まあ、貫突周回している間に獲得できるゴールドっていうのが36万円って感じでしたね。まあ、チケットは、まあ、大体300枚ぐらい集まるんじゃないかなと思われます。なので、まあ、5時間ぐらいです。まあ、ここずっと回ってて36万円。で、さらに、これよりも効率のいいメダル周回ってのがあります。この下ですね。
上級7話または上級マルチというところなんですけど、まあ言っても上級7話と上級6話そこまで大きく変わらないです。金メダルの数が150個から190個で、銀メダルの数は変わんないですね、あんまり。でクリアした時の報酬っていうのがまあ100円ぐらい高くなっているというところですね。まあ、なのでまあ1回につき、まあ、2800円稼げるみたいな感じになってまして、まあ、例えば10回やれば2万8000円稼げますし、まあ、20分ぐらいですね、10回20分ぐらいやれば2万8000円ですし、まあ、これを100回やれば28万円という感じですね。まあ、100回やっても3時間ちょっとぐらいですので、まあ1日頑張ればですね、結構100万ゴールドとかっていうところも現実的ではあったなと。で合間合間とかで、まあ、そのオートプレイはちょっとできないんですけれども、マルチとかをこなしていただければ、マルチだと上級7話をやるよりも 1.5 倍ぐらい効率よくメダル落ちてきますという感じですね。なので、はい、まあ、メダル周回も終わってですね、交換所一通り取り終わりましたっていう方に関しては、まあ、捨て身の方を貯めつつですね、ゴールド周回みたいなのもやってもいいのかなという感じです。まあ、これが金作と呼べるほどのものなのかっていうのはちょっと、まあ、他の周回所というかストーリー周回とかをそこまで真面目にやってないのでわからないんですが、まあ割とお得なような気はしますけどね。まあ、ただチャレンジクエストとかでも毎日7万円ぐらい取れるので、はい、まあ、どっちが楽かという感じですかね。それでは早速、まずはちょっと交換します。交換所でメダル交換していきたいなと思います。今金が4700個、まあ、こちらすべて交換してかける5ゴールドなんですよね。これで2万3000円、今100万円超えました。残りの銀もちょっと交換しちゃいたいなと思います。さあ銀も交換しました。ついに100万、104万、104万になりました。さて上げていきましょう。ちょっとドキドキする、スキル強化、捨て身の型、こちら120枚集めてます。そして100万ゴールドも溜まってます。いやすごいですね。2076って言ったらアバンストラッシュのレベル1と同じぐらいですよ多分。これは楽しみですね、使うのが。なんか捨て身の方の不具合みたいのが修正されたっていうことなんですけれども、これは上位修正というか、まあ、いい修正ってことでよろしいんですよね、おそらく。さあそれでは早速ラゴンヌ、またちょっとおなじみラゴンヌをですねクリアしてみたいなと思います。装備は剣にしまして、こちらの方に捨て身の方レベル6をセットしていきたいと思います。そしてこれでいいですかね、まあ、一応比較用で渾身の鎧砕き、これ入れておきましょう。いやーこれは2000ですからね、さ昨日やったのは1300でしたけども、今回2000なので、2000だとどうなるんですか ?2 倍ぐらいにはなりますよね。なので、前回400から500ぐらいの数値だったかなと思うんですけど、これがどうなるんだ ?500、2倍だから800?800 800とかになりますよね。さあ、ラゴンヌ来ました。これがまだ避けれない。これが毎回避けれないです。そしてやっていきましょう。捨て身の方。おお、872は強いだろう、これ絶対。この872は絶対強いでしょう。いやー、これが2000ジェムで取れるんだったら、そりゃいいんじゃないですか。どうなんでしょうか。まあ、そのお金に関して言うと、ミッションでもですね、アバンの絆を上げたりとか、あとヒュンケルの絆を上げたりすることによって、まあ、それなりにお金もらえたりするんですよ。なので意外とこの100万 G っていうところがそこまで無理ゲーではなかったっていうところが、まあ、今回の動画ですね。でその結果、捨て身の方レベル6にできたわけですけど、ね、これ強いでしょう絶対。だって普通の特技で800とか出なくないですか。でこれがまあ、言ったら無課金でいけるわけですよ。この、なんて言うんでしょうね。無料のジェムで、まあ、ひたすら回復とかはしなきゃいけないんですけども、武器ガチャ引くよりもこっち貫突した方がいいんじゃないですか。あ、ちょっと渾身の鎧砕きをやってみましょうね。
まあもう分かってますけどね、渾身の鎧砕きが400ぐらいしか効かないのはなんとなくもう見えてはいますけれども、あ、403ですね。もう奥義より強いじゃん、全然。1027で倒していきましたね。いやー、これはもう強かったですね。でブレイク時に関しては約2倍ぐらいになりますので、2000ダメっていうのがストック3で特技として入っていくということですね。これは衝撃でしょう。これはすごいですね。でまあ言ったら1日かからないですよ、これ集めるのに。で100万ゴールドっていうのも言ったら現実的に集まりそうだというところがありましたんで、こうやった方がいいですね。イベントクエストに関しては今回のユンケルイベントクエスト、これ非常にお得なクエストなんじゃないでしょうか。結果としては、自分としてはメダル集め意外と楽だっていうところと、まあそれに伴ってゴールドも勝手に集まっていくっていうことと、まあやはり捨て身の方レベル6、これは衝撃でしたね。ぜひこちらの方参考にしていただきまして、前回イベントの周回のやり方みたいのもご紹介したので、まあそちらも参考にしていただきましてですね、やっていただければなと思います。いつもご視聴ありがとうございます。お役に立ちましたらぜひ高評価よろしくお願いします。それではまた。